料理めんどいやつ。タコベルでタコ作ってるなら置いていくぞ。保存してこれ作ってタコスパーティーでお前はヒーローだ。ブンブンチョッパーは時短グッズじゃねえ。ただの逃げだろ。ここで味見をしろ。味見もしないやつに何が守れんだ。そのまま食う中途半端な人生本当にいいのか。この一皿でメキシコを超えろ。